今日はどんぐもりの中ね、釣りに来たんですけど、まあ、この間、焚き火飯やったとこなんですけどね、ものすごいどんぐもりです。で、釣れないと思ってですね、カメラを回してなかったら、釣れちゃいました。ほら、大きいでしょあ、顔の横にちゃんとやんないと大きさわかんないか。ほら、まさかね、釣れると思わなかったんで、全然カメラ回してなかったんですよ。いや、参ったね。まあ、頑張ってもうちょっとやってみましょう。まったくね、カメラをセッティングすると釣れないんですよ。これおやつ。これは、畑で採れた島バナナです。買うと高いんですよ。これ1個で150円ぐらいしますからね。
た。よし。絶品。めちゃくちゃ美味しいじゃんこれ。うん。うん、うまい。うん。本当は今日はねこれお昼ご飯のつもりだったんだけど、なんかねまあ見ての通り真っ黒い雲があるんで、どうしようかなと思いながらねやめようかなとか思ってたんだけど、ついついやってしまいました。だからもう夕飯になっちゃいましたね。うん、これうまい。うん、うん、これはもう本当美味しいな。すべてがなんかなんだろう、すべてがいい方向に動いてるねこれはね。バジルも黒胡椒もブルーチーズも卵もマヨネーズもみんないい仕事してます。うまいわこれは。釣った魚はねまた別の日に食べます。なんかね単純にもう焼いて食うのもったいないよな。いい魚なんでね結構ね刺身でも食えるし。うん、